ルフィの目の前で倒れたマルとジョズ。海兵たちの一斉攻撃を受け満身創痍の白ひげ。しかし心は折れてはいなかった。息子たちの明るい未来を見届けねえと俺は死ぬわけにはいかねえじゃねえか。未来が見たけりゃ今すぐに見せてやるぞ白ひげ。やれエーサー見ろ白ひげ。やめろの。覇王色だ。おいおい、マジか。あの小僧。ルフィが無意識に発動させた覇王色の覇気に圧倒される人々。白ひげが叫ぶ。野郎ども、麦わらのルフィを全力で援護しろ。1対14麦わらボーイ。世界一の海賊がバナータを試してる。バナータ、白ひげの心当てに応える覚悟あんのかいって聞いてんの。キャブルキーハー。白ひげのおかげがなんだか知らねえけど、俺がここに来た理由は初めから一つだ。余計だ麦わらボーイ。虫の居所が悪いんだ。気ぃつけな、鷹の目。